ここではブルーレイディスクレコーダーを買い替えた場合の接続方法を BDZ-ET2200 を使いご説明いたします。端子の位置はレコーダーのモデルによって異なります。端子の名称をご確認の上、接続を実施してください。すでにお使いのブルーレイディスクレコーダーに接続されている地上デジタルのアンテナケーブルを取り外します。本体背面にある地上デジタルアンテナから入力へ接続します。アンテナケーブルの芯が曲がらないように気をつけて接続してください。すでにお使いのブルーレイディスクレコーダーに接続されている PS110°CS デジタルのアンテナケーブルを取り外します。本体背面にある PS110°CSIF アンテナから入力へ接続します。既存のブルーレイディスクレコーダーに接続されている地上デジタルテレビへ出力のアンテナケーブルを取り外します。本体背面にある地上デジタルテレビへ出力へしっかり接続します。既存のブルーレイディスクレコーダーに接続されている PS110°CS デジタルテレビへ出力のアンテナケーブルを取り外します。本体背面にある PS110°CSIF テレビへ出力へ接続します。付属のアンテナケーブルは余ります。万が一のトラブルに備え大切に保管しておくことをお勧めします。すでにお使いのブルーレイディスクレコーダーに接続されている HDMI ケーブルを取り外します。本体背面の HDMI 出力に接続します。すでにお使いのブルーレイディスクレコーダーに LAN ケーブルが接続されている場合、LAN ケーブルを取り外します。LAN ケーブルを接続します。ネットワーク機能を有線 LAN 接続で利用する場合は LAN ケーブルを接続してください。無線 LAN によるネットワーク接続をする場合は LAN ケーブルの接続は必要ありません。本体前面に付属の BCAS カードを差し込みます。赤い面を上にして矢印の方向へしっかりと突き当たるまで差し込んでください。付属のリモコンを裏返し電池カバーを取り外します。付属の電池2本を入れます。電池の向きに注意して入れてください。電池カバーを取り付けます。本体背面に電源ケーブルをしっかり接続します。電源ケーブルをコンセントに接続します。電源ケーブルを接続すると本体の液晶画面の LED ライトが点滅します。この点滅が消えるまでしばらくお待ちください。この機種では時刻やカウンターなどの表示はされません。以上で手順は終了です。本体のセットアップをする場合は BDZ-ET2200
ET1200 のセットアップ方法の初期設定以降をご覧ください。